ぼちゃとさつまいものポタージュ、バナナヨーグルトです。はい、今日も完食することができました。ゆうなちゃんいっぱい食べれて偉いね。今日のメニューはカレーと大根のおかゆ、ほうれん草の白あえ、桃と白ぶどうのジュレです。はい、今日も完食することができました。ゆうなちゃんごちそうさまでした。子供たくさん食べたね。今日のメニューはマグロのおかゆと野菜スープ、かぼちゃりんごヨーグルトです。今日のメニューはしらすのおかゆ、ナスとズッキーニのトマト煮込み、湯豆腐です。はい、今日もきれいに完食することができました。ゆうなちゃんごちそうさまでした。今日のメニューはカレーと人参のクリームうどん、ほうれん草バナナミルクです。はい、今日はうどんを少し残してしまいました。頑張ってくれたね、ゆうなちゃんね。きれいに完食することができました。ゆうなちゃんたくさん食べたね。今日のメニューは鮭のミルク缶がゆ、人参とじゃがいものレバー煮、3種のフルーツジュレです。はい、今日も最後は泣きながら完食することができました。ゆうなちゃん美味しくなっちゃったかな。ごちそうさまでした。今日のメニューはおかゆきなこがけ、オクラのスープ、かつおと大根の煮物です。はい、今日もしっかり完食することができました。ゆうなちゃんたくさん食べてくれてありがとう。はい、今日のメニューはしらすと野菜のおかゆ、豆腐の野菜スープ、3種の果物のジュレです。はい、今日も無事に完食することができました。ゆうなちゃんごちそうさま。今日のメニューはパンがゆ、鶏ささみとじゃがいも、トマトのチーズ風味、コーンポタージュです。はい、今日もしっかり完食することができました。ゆうなちゃん今日もたくさん食べてくれてありがとう。今日のメニューはオムレツライス、バナナミルクです。はい、今日はあっという間に完食することができました。ゆうなちゃん今日のご飯美味しかった？いつもより好きだったのかな？美味しく食べれてよかったね。ごちそうさまでした。